こんにちは、赤大好きトマトくんまちゃん大好き姫がお送りするエアマラチマッタイマインクラフト撮影日は12月3日23時3分です。お久しぶりでございます。COD のライブ動画ばっかで前からやらないなと思っていたと思うんですけどね、毎日 PC を、電源を落としておいてみて、今日はどうかなって見てみてはいるんだけど、なかなかねいい日がなくて、途切れ途切れだったり、もう画面が映ってない日もあったり、そう、連絡が来ますようにお願いします。誕生日のお祝いも来なかったけどお願いします。で、今日はね久しぶりに、もうやっぱダメだろうなと思いながらね、電源をつけたところ、あれ割といい感じだな、ワンチャンあるかなと思って待ってたら、スッてなって画面がね止まらなくなって、カクつかなくなって、色合いは全体的に赤が強くなってしまっているっていうか、オレンジ色っぽくなってるんだけど、夕暮れ時みたいな感じですね。そんぐらいで、問題なのはそんぐらいで、それ以外は特に問題もなく快適なんで、こいつは良かったと。だから下手したらもう24時間以上なのかな、ワンチャンっていうのは。まいったら、チャイルド赤の見分けつきにくいな、画面があれだから。久しぶりの朝だからな、たーんと音が、毎日コットの配信をひたすらやり続けて、ここはこうした方がいい、ここはこうした方がいいって考えながらやってた結果、やや上手くなりつつある。魂が帰ってきてある。けどやっぱ、まったりするのよね。だってこういうまったりしたゲームはさ、操作さえ思い出しちゃえばさ、ね、ずっとやってられるでしょ。FPS アクサー負けた、よっしゃ勝ったっていうその記憶が激しさ、負けすぎるともうええってなるしさ。ね、これ一段の絵、この滝にしたいなって言ったけど、登ろうと思えば登れちゃうのか。あ、登れなくすればいいのか。そこに塀を、フェンスを設けましょう。和風な感じがいいから、アカシアかな。アカシアのフェンスを作って。これアカシアだね。色が本当に分かりづらい。アカシアなのかアカシアじゃないのか。よいしょ。でも、パソコン使えないから YouTube どうしようってなったけど、タブレットで見てる。Kindle Fire HD。こうやってタイマーつけといて。今あれを切り倒すとこだったさ。で、Kindle Fire HD でさ、YouTube みたいに。あとはなんか結構映画とかもさ、無料でレンタルっておかしいな、無料で見れたり、あとはアニメとかも見れたりするからね。ハガレンは違うわ、それはフールだ、見てないけど、ガッシュベルか、金色のガッシュベルか見れるってなった。なんだかんだ途中までしか見てなかったからなと思いつつ、できればシャーマンキングとかも見たいなと思いつつ、少年野球をやってて見れなかった頃もやつを見たいなっていうのがあるね。って考えると、ガッシュベル相当昔なのか。土曜とか日曜だったもんな、確か。ガッシュはほんと見られなかったもんな。試合が、野球の練習があるかって。よいしょ。と言って、この距離ならワンチャン消えないん、いや消えるか。よいしょ、いや時間が
限られてくるんだよね。まあ、取らずにここで、よいしょ、作っちゃいましょう。はいと。フェンスを作って、雰囲気的にこんぐらいで足りる気もするけど、予備で作っておきましょう。ちょうどいいか。じゃあ、OK。どう？全然だったら。ボーナスが入り次第パソコンを買おうとは思ってるんだけど、問題は、データを、マイクラのデータをちゃんと引き継げるかどうか。その辺。こっちのデータをまるっとそっちに移せるならパーフェクトなんだけど、デスクトップにしたいんだけどさ、初めてのデスクトップになるわけなんだけど、例えば HDD、 こっちのハードディスクをそのままそっちに差し込んで使えるのかな。なんかデスクトップ PC のやつを買おうとすると見るとさ、 HDD500GB SSD、SDD だっけ、まあ、1TB ってあるじゃない。っていうのは、どういうことなのかが、ちょっと、いまいち、分かっていないんで。だって、2つついてるわけじゃん。HDD の中にこんだけ入れられて、SSD の中にこんだけ入れられるっていうのなのか、切り替えて使うのか、うん、あ、ゲーム仕様じゃ SSD に切り替えて使おうと思うかとかさ、動画見るだけですし、動画見るだけだし、HDD でいいかなとか、そういう感じになるかな。あ、うさぎのぼりを切ってきちゃうな、それ。あ、できないか。今できなかったことで OK。うん。その辺が、まだ、いまいち分かっておらず。いや。よいしょ。多分切り替えがどうのこうのっていうやつなんでしょうけど。うん。よいしょ。そうね。その辺の知識が乏しくて。うん。使えば覚える。使ってないものに関しての情報を一切入れないから。俺何やってんの今。掘ってるけど。よいしょ。ちょっとこっち戻しとこう。こっち戻すんだったらそっち使えばよかったな。いや、水源がないなと思って。水源取ればいい。そっか、取ればいいじゃん。このぐらいの距離。バカだなぁ。言うと上からじゃなくてね、ちょっとずつちょっとずつなのやりたい。今2段目でしょ、3段目でしょ、よいしょ、4段目みたいな、こういう感じにしたい。ちょっとずつちょっとずつ来てますみたいな。でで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 、つって分かんないか。いや、分かってても分かんないと思うわ。知っててもアリックさん、ハンドパワーですって。来てます。ハンドパワーです。ドゥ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 。でもこうすると真ん中の部分が水が少なく感じるな。気のせいではないはず。うん。その問題を解決しなくちゃいけないか。うん。ってなるとやっぱ周りを、あそこの部分だけ、ああいう風にする部分だけ掘っていくか。おはようございます。一段ずつ。掘る方がリアリティありそう。上に、だって、上に溢れ出てるわ。すっげえ昔のフィルムのゲームしてるみたい。思い出を今鑑賞してる感じ、俺は。画面の雰囲気が。よいしょ。よいしょ。そうだね。これは、というわけで一旦、取りましょう。よいしょ。よいしょ。これやっちまったやつだな。
一歩間違える。第3次になるやつ。気をつけないと。よいしょ。はい。あ、お。画面がまずい。感じになってる。なってる通り一瞬になった。まずい。大丈夫か。持つか、あと4分。いや、あともう4分持ったところで編集しなくちゃいけない。からできればあと2分持ってほしい。あ、結局こうなんだ。あ、まずい。画面が。中を前にして、もうエラーか。あ、ぽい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 。この画面と映像とのズレが、画面と映像とのズレっておかしいんだけど、ここは正常なのね。動かした時にこことこことのズレが出てきちゃって、そこがズレるイコールエラーが生じてますよっていう合図。どんな見方だよ。下げじゃない？このやり方。いいね。ピラミッド型。そう名付けたよ。よいしょ。前土を掘っていたときに、やばい、ここじゃないって言ってた、あんな感じに今なってる。見えない。どこだ？どこ掘ればいいんだ？あ、全然違うとこ見えた。なるほど。誤差が生じていたようだ。エイムがずれた。大丈夫？大丈夫だね。あとそこのくぼみも気になってくる頃、いかがお過ごしでしょうか。おっと、取っちゃって、あー、そうか。よいしょ。まずいな、そろそろ終わりにしたい。じゃないと編集ができなくなっちゃう。マイクラが原因だったのか、やっぱり。加圧的な。編集は後日っていう感じの方がいいのかな。で、こうかな。うん、多分こう。綺麗にして、あれ、水流がドバーって出ちゃって大丈夫？水流がドバーって出るもんだけどさ、いい感じ？よいしょ。はい、早すぎて見えなかったぜ。あった、ここか。この辺の水流がおかしいっす。あ、まずい。置く瞬間に気づいた。止まった。画面が。どうしよう。どうやって止めればいいんだ、そこ。あ、直せねえや、じゃあ。もう一回これだけ掘って。そこはそれでしょうがないんだ。じゃあ。どう？直った？直ったね。上の部分を使ってみるっていうと、だらしい、だらしい、よいしょよいしょ。上の部分を使ってみるっていう、きついわ。見てる人は見づらいわ、それは。ちょっとこれはゲーム続行不可能になってしまったよ。痛い。そこいたのか。こういって、この辺が正面。なかなかいい感じじゃないかな。水がバーって溢れてくる感じ。いいね。あ、いいね。こうなんか、源泉みたいな。ちょっと一箇所見つってしまったので、まあ一応これで完成として、もう一個は違う。お、次見て。
もう一個あっちにまたパソコンが復旧したい、あるいは下手したらまあボーナスが入りしたいっていう感じになっちゃうのかもしれないけど、ボーナスが入るのを見込んで別に買ってしまってもいいんだけど、ボーナスがいくらによるじゃん、いくらなのか、それはまあ5、6万だろうけどさ、ワンチャン7、8万の可能性もあるわけ。18万のデスクトップ PC を買うか10万のを買うかって今迷ってるんだけど、うん、まあそんなわけで今回は、あれ、あれ、なんでここにいた、まあいいやそういうわけで今回はこの辺にしておきたいと思います。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。質問、コメントなどある方は下のコメント欄もしくはask.fm までよろしくお願いします。以上、アクデスキトモトグンマちゃんです。キメがお送りいたしました。バーで。